to explain the boarding procedures to you. This is just a pre-board, so please do wait for a further boarding call when we start all the pre-checks that occur. When boarding commences, boarding through gate 55. We'll be asking for the rear of the aircraft to be seated first. We'll be calling for rows 27 through to 42. At that time, we ask for you to have your boarding pass ready, along with your passport open to the photo page. Thank you for your patience and wait for that first. Thank you. 到着時間？夜中なんだけど。到着時間夜中なんだけど、わかんない。夜中の2時とか3時とか、もうすべて英語だからさっぱりわかんないわ。何もかもが英語で何もかもわかんないわ。とりあえず51番ゲートっていうとこだけ。51番ゲートっていうことしかわかんないわ。あとさっぱりわかんないわ。シンガポール？どこにシンガポールって書いてあるの？どこにシンガポールなんか書いてあるの？世界中を飛び回ります。日本に帰るかどうかは分かんないけど、とりあえず世界中を飛び回ります。 Thank you. Thank you. Oh yeah. Hello. 俺のこと呼んだ。俺か。Thank you. Thank you. 何言ってんのか分からんけど、とりあえず Thank you. 並び出したか？誰も並んでないんだけど。誰一人並んでないんだけど。おばちゃんのアナウンスで誰一人並んでないんだけど、おばちゃん。大丈夫か、おばちゃん。おばちゃん、飛行機遅れてんだけど。ただでさえもう飛行機遅れてないけど、9時15分発動の予定だったのが、すでにもう10時41分でまだ飛んでないんだけど。まだ1時間も先らしいんだけど、これマジかよ。もうフライト時間も4時間くらい。わかんない、4時間くらいかな、うん、もうあの時差とかあるし、もう全然わかんないんだけど。わかるように日本語で説明して、何時に出発して、何時に飯で、何時に着くからって。あのカッコつけなくていいから、日本語で喋ってくれたらいいから。あ、飛行機から、まだ降りてくる、まだ降りてくるやつが通ってるぞ、ここに。まだ何の準備もできないんじゃないの。あんた、だって降りてきてるもん。まだ降りてきてるもん。これおかしいだろ。まだ降りてきてるじゃないか。何なんだよ。LCC 嫌なんだよ。 LCC なんか取るなよ。普通の飛行機の普通のファーストクラスで行かしてくれる。もう嫌なんだけど、もうあの LCC とかさ、エコノミーとかも。ちょっと マシな飛行機でマシな旅行させてください。っていうか、夜中にさ、次の国行ってさ、ホテルも何だったら次の飛行機のチケットもないんだけど、どうしてくれるのさ、それ。どうしてくれるの。もし関空着だったら暇だから、もう嫁に迎えに来てもらおうかな。関空着だったら嫁に迎えに来てもらおうかな。沖縄に行くとき、
え、沖縄に行くときな、何に乗ってる、どういう意味？だから沖縄の仕事もさ、いつもあのっていうか沖縄の仕事なんて今年入ってから全部赤字だからな。全く未収で全て回収してないのに全て飛んで、飛行機代とかあのホテル代とか全部俺が自腹切ったんだから帰ってこなかったんだけど、お金大損だわ。バカバカしくてやる気ないわ。もうせめて実費分ぐらいは返せよな。っていうかあの何、普通にさあの急いで来てくださいとか言った分ぐらいは払えよな。後で精算とか言いながら結局払ってもらってないんだけど、30万円から50万円ぐらい赤字超えたわ。日あの鹿児島の沖縄のせいで。沖縄はもう二度と行かないから。沖縄のやつがなデリヘルしたいって言うからわざわざこっちで届け出してね、向こうでも届けあの仕事もできるし、なんたら女の子もこっちからさあの 送り込むっていう体でこっちで店も作ったのにさ、全て赤字なんだけど、全部赤字なんだけど金払ってくれる ?3 億円ぐらい。やつら大損ばっかりね。口先だけのやつらはもういらないやろ。さっき金もらってからだよ。もう俺二度と動かないから。金をもらってからか、もしくはこうやってチケットとかホテルを準備してもらわないともう二度と動かないから、言うときますけど、言うときますけど、もうね、後払いとかもう二度としないから。先払いか、もしくはもう準備してもらったやつしか。でもね、準備してもらった準備してもらったでこんなんなるだろう。あの格安航空とかエコノミーとかさ、なんかドヤとかさ、もうそういうの嫌なんだけど。俺を誰だと思ってんだよ。世界の後人だぞ。世界の後人が世界から配信して、何このやつらん、どこにいるんだよ花火師はよ。風船ありがとうございます。どうせお前たちあれだろ、大手の配信ばっかり見てんだろう。今日は昼間よさんね、今はうなちゃんマン、うん、で赤心とか見てんだろう、どうせお前ら。何なんだよ一体。よっさんにブロックされたらいいんだよお前ら全員。ロッサンにブロックされて、もう見るものがなくてね、うちの枠にたどり着けばいいんだよお前ら。まだまだ降りてきてるんだけど、こいつらまだこいつら降りてきてるんだけど、こいつらが降りてくるってことはまだ乗るのはまだまだ先なんじゃないのこれ。だいぶ先じゃないの。マジでするとかさせる。マジでか。マジでか。大手見に行きなさいよ、大手。そんな過疎の配信楽しいですか、あなたたちね。もっと大手の配信見に行きなさいよ。せめてさ、あのエミタンクラスぐらい見に行ったら。いや、あの僕もね、あの大手の配信って何が面白いのかよくわからないんだけど、とりあえず人がたくさんいてるから楽しいんだろ。こんな仮想枠なんて人がいねえからさ、あのどうせコメントされてしてもさ全部読んでもらえると思ってね、君たちも甘えてんだろ。もうこれからアイテムよこさないやつは NG だからな、言うとくけど。閲覧ゼロになるわ、そんなことしたら。一瞬でゼロになるわ、そんなもん。よっさんなんて花火くれなかったらもう何あれだよ、あのもう延長しねえからなとか言いながらね、ギリギリ10秒前だったら延長ボタン勝手に押すんだから。エミタン部屋汚いし、お前そんなこと言ってあげなさんな、ね、閲覧50以下じゃないとつまらん。どういうこと。絶対50以上なんてならない。50超えることなんかないわ、閲覧。10も超えないのに50超えるなんて奇跡もないわ。もうここのとこの閲覧すごいだろ。もう普通によくて345だからな、うん、俺の閲覧はスロットの設定か45か中間設定か、うちの閲覧は345みたいな。うわ、今日は設定1じゃねえ2じゃねえみたいな、そんな中でよう30分も一人でベラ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 喋らせるな、お前らは本当に。何の提供もネタの提供もなくね、僕一人でずっと30分ぐらい喋ってるだけなんだよこれ。北さんに100万いったら800は閲覧取れたな。懐かしい、今は懐かしいな、今は懐かしき、あの怪奇現象だなあれな。ナンバーに100万円馬券買いに行くって引っ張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 りまくって、
ね、馬券買う瞬間になったらあの、まあ、2チャンネルにかかれあの予算の枠にもかかれうわーっと集まってきて800人 あの時はね大手配信者もあのうちの枠来て売名してたけど、あの枠だけだったわ、あの枠だけだったわ、もうその次の枠からもう全然ダメだったわ、100万馬券を160万に換金した後からもうどんどんかそってったわ、その日のうちにもう夕方にはもう20人ぐらいのレベルになってたわ。何なの一体、何なの君たちは。2ちゃんに書かれた、いや2ちゃんに書かれたのかどうかわからんけど、多分あちゃこちゃ書かれたんじゃない、不発で100万円馬券買うやつがいるぞみたいなことをさ、予算の枠でも書かれてさ、予算の枠からも流れてきててさ、うわーなってわっさーなって、で大手がなんじゃこいつみたいな、なんでお前にあのそんな閲覧言ってんねボケみたいなことをわーわー言いに来て、あれおもろかったで、マジでおもろかった、おもろかったか、もう僕普通に100万円の分の馬券買って160万円に換金してそれだけで終わって、あの日は60万儲かったけど、あの後ジャパンカップで100万円失って結局40万円損してるからな、結局40万実質40万損だからな、ロレックス買うためにね100万馬券買ってたのにロレックス買うところが100万円失ったんだけど、やめてくれる、100万円失うし、ね、ロレックス買えないしね、エルメスの財布も欲しかったのに買えないし、まあ、散々だわ。帰ったらロト6ロト7のあの当たり確認しよう、ロト6ロト7当たってたらどうしよう、もう当たり確認あのしてから結果報告でいいだろ、別にいちいちチェックするとことか見たくないだろ、ロト6ロト7を1万円分買ってそれが当たってるかどうかだけ配信だけして、あの当たり確認だ、あの宝くじ売り場持ってって帰ってくる、あ、まだ雑談タヌキにスレがないよ、まずは立てようか、マジで、え、タヌキにスレ3つぐらいあったんだけど全部もう消えた、君たちがさあのタヌキスレもさあの何データ落ちするぐらいほったらかしなの、もう勘弁してくださいよ、2チャンネルのスレもなくなったかと思ったらタヌキスレまで流れたんですか、やっぱ爆災に書かれないとダメなのかな、爆災には書かないでほしいんだけど、でも爆災は書かないでほしいんだけど、もうタヌキもニチャンもね全部スレが流れてしまって、あ、工人ではないかもしれん、ボクチョンかもしれん、ボクチョンスレだったら3つぐらいあったで、タヌキにボクチョンスレ3つぐらいあったんだけど全部消えた、工人スレはないかもしれん、ボクチョンスレかもしれん、誰も書き込みしないからね、どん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 すれ落ちしていくんだよ全部、勘弁してもらえますか本当に、もうなんでもうやめろよすれ落ちやめろよもう、絶対に雑談たぬきすれとか書くなよお前ら、やめろよもう、もう19で止まってた、しかもそれ1年ぐらい前じゃない、わかんないけど、もうもっと前2年ぐらい前、もうねすれ立てるのはいいけどすれ立ててほったらかしにしてすれ落ちとかやめてもらいます、本当にすれ落ちさせるならすれ立てないで、マジで恥ずかしいから、何回も何回も据え立てられてすれ落ちしてさ、もう恥ずかしいの極まりないんだけど、嫌なんだけど、もうやめろよもう、こっちの現地時間でもう11時なんだけど、まだ案内されないんだけど、もうレイカって誰？レイカ？レイカちゃんはレイカちゃんじゃないの？うん、レイカちゃんはレイカちゃんですよ。はあ、もう、そういえばこの間レイカちゃんのあの LINE のあのなんていうのあの画像変わってたんだけど、前まで男とのイチャイチャ画像イチャコラ画像だったのがなんかのなんか動物小動物が泣いてる顔に変わってたんだけど、
彼氏と別れたかな、ついに彼氏と別れたんかな、彼氏と結婚するから妊娠するためになんか仲出しセックスばっかりしてるって言ってたけど、ついに彼氏と別れたんかな。絶対あんな彼氏無理だろう。そもそもさ、レイカしか多分知らない童貞君だったと思うんだけどね、そんな彼氏がね、自分の彼女が風俗してたって言って気狂ってね、自殺するような彼氏が結婚なんかできるわけないだろう。そんなド素人がバカか、そんなもん普通に考えたらわかるだろう。でもそれが6月の出来事だから、ちょうど今半年ぐらいだから、妊娠したけどやっぱり子供を下ろしてくれってなって、すごい揉めてややこしくなって、子供を下ろして一人ぼっち別れて一人ぼっちになって、そろそろ俺の元へ戻ってくる予定なんだけど、レイカが戻ってきたらうちの店はもう大逆転なんだけど、うちの店大逆転なんだが、まだ案内しないの。本当だったらもう飛行機飛んで飛行機1時間前に飛んでる、1時間前どころか2時間ぐらい前に飛んでる予定なんだけど、9時15分発だったのに、何今もうこっちの現地時間でも11時なんだけど、1時間45分も遅れてるんだが、まあすでに11時半っていう予定になってたからまだまだなんだけど、何を書き込めばいい、何でもいいよ別に、本人まだとかね、うん、なんか適当なこと書いといたらいいんじゃないの。マジでか、レイカ他のグループで一生懸命加えてる、マジで。え、どこの店行ってんの。もうやめろよ、もう、うちの店来いよ、もう、うちの見えちゃ出てよ、もう、うちの店の見えちゃ出たらもう普通に3本ぐらいなってて、ね、一晩で5万ぐらい稼いでたの、一晩で5万、一晩で5万ですよ、たった3本で5万いくのよ、レイカちゃん。うちの店でも、うちの規模の店でも5万円稼げんのよ、レイカちゃん。で、あずさちゃんも5万だから、2人出勤したら、2人だけで店落ちが10万あるんだけど、女の子の給料が2人で10万だから、店落ちも10万、総売りで20万以上超えて、それだけでウハウハなんだけど、それを2人で回すから、人件費引いても広告代引いても全然ウハウハだったんだけど、しかも最初、初期の頃なんて俺1人で回したから、昼も夜も全部1人で回したから、昼のおばちゃん1人ね、レイカとあずさ2人、3人。めちゃめちゃ儲かってたんだけど、僕の日当 一晩で10万超えてたんだけど、はあ、レイカ帰ってこないかな。レイカぐらいの子が帰ってきたらすごい楽になるんだけどな。レイカとあずさが揃えばすごい楽になるんだけど、うちの店もう昼間のおばちゃん切って夜だけで2人だけで回すだけですごい儲かるんだけど、戻ってこないかな。まだ案内されないんだけど、レイセンジェンデルマン、俺じゃねえな、まだ呼ばれないんだけど、これ本当に飛行機飛ぶの？シドニーの時も1時間ぐらい遅れたけど、今度2時間遅れてるんだけど、もう2時間以上なんだけど、どんだけ遅れてるんだよ、やめて、もうなんで飛行機出ないんだが、ちょっともういい加減お腹空いてきたんだけど、オージービーフ食らせろよ、遅れたんだからオージービーフぐらい食わせろよ、オージービーフぐらいサービスで食わしてくれたっていいんじゃない、こんな遅れてるんだから、はあ、もうオーストラリアは二度と来ないかもね。46年生きてきてオーストラリア来たの初めてなんだけど、もう二度と来ないだろこんなの。46年生きてきて初めて来たんだけど、次回どこ行ってほしい、次どこ行ってほしい。とりあえずさ、シンガポールのあれ見に行きたいんだけど、屋上にプールのあるあのビル、あれ見に行きたいんだけど、谷の時に書き込めない、なんでよ。カンガルージャーキーなんかどこに売ってたのよ。そうそう、それ聞こうと思ったけど、カンガルージャーキーなんてどこに売ってたのよ、結局分からなかったんだけど、現地の子にも聞いたけど、そんなに知りませんよって言われたんだけど、日本語で知りませんよって言われたんだけど、なんでタヌキに書き込めないのよ。やっぱりすり落ちしてんじゃないのそれ。もうすり落ちとかやめて、もう また足すり立てて、早く、恥ずかしいからっていうか、後陣で立てて、もう世界の後陣で立てて、
で、あの君たち書き込みちゃんとするようにね、すれ落ちとか恥ずかしいからやめて、その書き込みが中途半端に十何歩しか書かれてないのにすれ落ちとか恥ずかしいんだけど、まるで自作自演してるみたいに思われるでしょ、そんなことしてたら。自分ですれたって自分で書いてるみたいに思われるでしょ、恥ずかしいんだけど、やめてもらえますか、そういうの。クッキーの設定だと思うよ。あ、そういう意味？あ、そんなのしたことないか分かんないわ。だからそのクッキーの設定すら分かってないから、僕自分ですれたってできないし、すれたってできないし、すれの維持もできないし、でもそんな中途半端なすれ落ちしてたらね、あの自作自演って思われるでしょ、やめてください。というか飛行機まだ飛ばないんだけど、まだ案内されないんだけど、もう30分後にこれ飛ぶ気ないだろ、これ11時半って言ってたけど、もっと9時15分が11時半になって、もっと遅れるつもりなんじゃない、これ飛ぶ気ないだろ、全然全く飛ぶ気ないだろこの飛行機。もうやめて、もういつになったら案内してくれんの、もうもう10時45分も過ぎてんだけど、ボーディングタイムをすでに超えてんだけど、これボーディングタイムでさえ超えてるんだけど、これ何なんだよ、もう11時なんだけど、どういうこと、もう飛行機飛ばないの、これ飛行機今日飛ばないの、飛行機飛ぶ気ないの今日、何なの、もう12時です、どういう意味ですか。だから LCC とか嫌なんだよ、時間守れよ、だから外国嫌いなんだよ。お腹すいたら月曜日になりました、マジで。日本時間じゃ月曜日になってんのか、あの腕とスマホの時計とかはさ、その現地行ったら現地行ったら現地の時間に変わっちゃうから、あの現地の時間しか分からないだけど、日本時間が逆に分からないから不安あれなんだけど、腕時計はさ、現地行ってもこの腕時計は変わらない腕時計だから、ずっと日本時間のままなんだけど、日本時間だったら0時だわもういつになったら進むんだよ、足も日焼けして赤いんだけど、足まで日焼けしてんだけど。何、でっかい数字から先案内してんの、これ小さい数字から案内してんの、どっちなんだよ、どっちなんだよ、これこれシート 7B なんだけど、シート 7B なんだけど、これ何番なんだよ、何番を案内してんだよ今。ピッコロありがとうございます、ピッコロありがとうございます、いつもありがとうございます。もう出発してる神からやめて、そういうの、もうそういうのやめて、本当にやめて、日本語じゃないか分かんないから、今多分案内し始めたところだから、ただ案内し始めたんだけど、何番を案内してるのかが分かんないんだよ、これ何番案内してんの、何番は入っていいのこれ書いてないんだけど、日本語で書けよ、何番から何番案内してますって日本語で書けよ、日本語で書かないか分かんないだろう。
番から何番か書いてないか分かんないんだけど、うん、書いてないわ。何番から何番書いてない。 Now boarding ビジネスじゃねえんだけど、ビジネスじゃないからもっと後でいいわ。もう別に一番最後でいいわ。別に急がないわ。もう今更急がないわ。右側のビジネスクラスのやつが優先で行ってるみたいで、左側は死ぬほどあの何あのあいつら貧乏なやつら、なんて言うんだったっけ、貧乏なやつらのことなんて言うんだったっけ、あエコノミーのやつらが並んでんだけど、こんなに並んでるんだったら並ぶの知りたいから座っとくわ。まだもういつになったら出るのよ。何なの、ずっとディレイドなんだけど。何ディレイドって、どういう意味ディレイド、ディレイドって何なんだよ。だから LCC 嫌いなんだよ。もうやめてで GoTo ゲートにすらなってないからね。まだ GoTo ゲートにすらなってないのに、なんで並ばせんのこいつら、バカなの。この飛行機会社ってバカなの。準備もできてねえのに並ばせるのよ、バカなのかよ。でおめえらもあの好き込んで並んでんじゃねえよ。何なの、外国人並ぶの好きなの。外国人って並ぶの嫌いって聞いてたんだけど、すんごい並んでんだ今日。だってさ、荷物預けるのにもすんごい並んで、並んであげくの果てになんかイチャモンめちゃめちゃイチャコラつけられて、あの工程表を見せるだとか、なんかその先のチケットはどこやとか言われて、いやいや決まってないしと思って、向こうでチケット買いますって英語で売ってんのに、ははんみたいな、あーみたいな、から早くカバン入れろよ僕この野郎みたいな、チケット買ってんだろみたいな、チケット買ってんだからさっさと準備しろよこの野郎、もうやめて、もうなんでなんだよ。いつになったらこの門開くんだよ。もうなんで9時15分には出てたはずなんだけど、この飛行機今何時だと思う。もう2時間遅れてるんだけど、今現時点で2時間遅れてるんだが、もう早くしろよ。もう何、ビジネスクラスは何番から何番までなの。 C と 7B はビジネスクラスじゃないのに、しかも 7B の時点でも窓際でもないし廊下側でもないし、ど真ん中のもう一番辛いところって確定じゃねえかよこれ。何なんだよ、何なんだ 7B って。せめて窓際にしろよ。窓際でもなく通路側とかも大嫌い、一番嫌いなんだけど。ほらもう別の飛行機の方がボーディングに先行かれてるし、なんで52番ゲートの方が先にボーディングになってんだよ。51番ゲートも早くし GoTo ゲートにしろよ。51番も GoTo ゲートにしろよ。なんで55の飛行機なんて今日の13時発の予定が23時になってるんだけど、しかもまだディレイドなんだけど、もうどんだけ遅いんだよおめえら。10時間も飛行機遅れてんだけど、どこ行きあれ。エールフランス、マジでか。エールフランスなのに10時間遅れてるんだけど、13時5分発の予定が23時30分で、さらにまだ未だにディレイトのままなんだけど、 GoTo ゲートにもならないんだけど、ボーディングどころか GoTo ゲートにもならないんだけど、っていうかお前ら GoTo ゲートじゃないのに何さっき入っていこうと思って入ってんの、お前らさっき 何並んで入ってんの、バカなのお前ら。まだディレイトのまんまだろ、 GoTo ゲートなってないだろ、バカかお前ら。っていうかなんでビジネスの方が並んでんのにさ、エコノミーが先に偉そうに入ってんの、バカなのこいつ。もうペイパルで300円もらった、どういう意味ということでね、ご視聴ありがとうございました。皆様視聴料を忘れなく、ありがとうございます、ね、たくさんのアイテムありがとうございました。さよなら。